皆さん、こんにちは。日本人、兵庫県民、神戸市民の淡井圭介です。本日、2023年10月21日、16時12分、先ほどヴィッセル神戸の試合が終わったところで、まあ、ちょっと一息ついて、撮影ということで、思い出したことがあるんですけども、まあ、宮崎駿監督の、ゲド戦記だったと思うんですけども、テルの歌っていうのがありませんでしたっけ。で、そのグレイの皆さんも、もともとそのメジャーデビューするぐらいの頃に、神戸市立ホテルフルーツフラワーパーク、1997年、8年、それぐらいに私が勤務していた時に関わっていたと思うんですね。で、ある程度僕の人生とかを反映した曲や歌詞を歌ってらっしゃると思うんです。で、宮崎駿監督も僕と、僕のことを知っています。で、そのゲド戦記の頃にテルの歌っていう曲名があったと思うんですけども、そのグレイのテルさんが歌っているその内容について、こちらの人生だとか、まあ、芸能界の、いろんな人たちの人生に話がつながっていく、そういうところを反映されていたのかどうかっていうのを、まあ、宮崎駿さんや、まあ、その当時の制作者の人たちで知ってる方いらっしゃったら、まあ、教えていただきたいなと。まあまあ、そのこと自体が、まあ、グレイのテルさんは知っているのかどうかとか、まあ、それはただ単に僕の深読みしすぎなのか、まあ、その辺のところはちょっと聞いてみたいですね。まあ、芸能界関係ですからね。まあまあ、もともと結構こう、いろいろ話がつながっていくと、まあ、正常な方が聞かれたら、えげつない話ではあるなっていう部分と、まあ、それでもなんとか踏ん張ろうとしている人間とか、まあ、そういうようなところの、まあ、いろんな違いっていうところが、いろいろあるかとは思うんですが、まあ、その辺のところ詳細、誰か、教えていただけたらなと思います。以上です。まあ、これは音楽業界へのメッセージや、まあ、宮崎駿監督、スタジオジブリの方たちへのメッセージというような形の題名にしておこうかなと思っています。以上です。皆さん、ご協力のほどよろしくお願いいたします。